サオリカップ優勢です。2024年3月16日世界周遊97日目です。ということで今どこにいるかというとタイ北部の町チェンマイに来ているよ。今いるのはチェンマイの駅です。ということでね、今回は電車で12時間かけてタイの首都バンコクに行きたいと思います。それではレッツゴー。マシャラ旅、今回は東南アジア、タイ王国。タイ北部の町チェンマイから首都バンコクに移動します。今回利用するのはエアコンなしの列車。所要時間は約12時間です。それではどうぞ。今回の私たちの電車は午後5時発ですね。なのでバンコクに着くのは朝の5時です。12時間駅の中こんな感じ。電車のチケットはオンラインで購入が可能です。今回の私たちの席はスリーパーじゃなくて普通に座るシートでした。セカンドクラスで1人468バーツなので日本円で約2000円です。今回ねスリーパーは残念ながら売り切れだったんですが、そっちだったら1人1000バーツなので日本円でだいたい4200円ぐらいです。もう電車来てます。こんな感じ。ちなみに現在の気温37度なんですが、私たちの車両にはエアコンがありません。なのでね結構暑そうだね。はい、ということで私たちの車両これですね。古い方の車両です。よいしょよいしょ。一応シートは結構ちゃんとしてて快適そうではあるけど、でも扇風機ですね。私たちの車両はエアコンなしの2等席なんですが、こっちがね3等席です。ちょっとねこれだとさすがに12時間はきつそうだね。シートは結構快適なんですが、やっぱりね電車が出発するまでは風が全然入んないんでめちゃめちゃ暑い。壁もね木製ですね。駅に泊まるたびに車内販売があります。そろそろディナーの時間なのでもち米とこういうソーセージと、はい、これを買いました。
首都バンコクのクルンテアピワット駅に到着しました。今の時間朝の6時半なので合計13時間30分かかりました。いやー結構疲れたな。ホテルのチェックインは午後2時までできないので一旦中心地行って朝ごはん食べてカフェかなんかで時間潰そうと思います。とりあえずねこの動画はこれで終わりにしたいと思います。ぜひチャンネル登録、いいね、コメントをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。